どうだね、ミナイ君。写真ならどうとでも綺麗に見せられるものです。所詮実物はこんなに。すみません、新作ケーキ入ります。はあ、何よこのものすごくいい香りは。お嬢様？別に私は食事がしたいだけで、スイーツはその受け入れたまえ、ミナイ君。どんなに羽目を外しすぎても、失うものはプライドだけだ。失ってたまるか。メインはマンゴーのタルトとメロン尽くしの。あ、本日は1日限定でストロベリーのタルトもご用意できます。いかがでしょうか。ちなみにこの食事代は私が持とう。遠慮なく好きなだけ食べたまえ。どこですか。いやいや、結構食べたな、ミナイ君。どうだ、満足かね。別に甘いものでは昼食を取った気にはなれませんので。ケーキはしばらく食べられなくてもいいかも。しかしまあ、噂通りの大食いだな。ホールケーキ4つ分とは予想していなかったぞ。今さら割り勘って言っても出しませんからね。男に二言はない。ちょっとは驚いてみせろっての。それにしてもさすがは祐介の娘か。血は争えんな。こんなところで父譲りと言われるのは、なんとも複雑な気分ですが。よく覚えているぞ。過激派の立てこもる山荘への突入作戦では、危険も顧みずよく働いてくれた。放水と夜の寒さで警視庁と地元警察の刑事全員が震える中、カップラーメンをかっくらいながらみんなをどやしつけていた姿、今でも忘れてはいない。家でも父はカップラーメンが好きでした。私もよく勝負だとかなんとか言って、
早食いに付き合わされたものです。マドカは逃げていましたけどね。すまんな、こんな話をぶり返して。こうやって君と二人で話をするのも久しぶりだったものでな。ですね。警察に入る前からつてのなかった私にいろいろと情報をくださったこと感謝しています。おかげで自分一人では絶対に分からなかったこともつかむことができて、今も続けることができています。ここがあなたの家？じゃああなたが南井さんの娘さんですか？はい、少女の巴です。そうですか、あなたが。いや、すみませんね。亡くなられていた話を知ったのがつい最近だったもので、お線香をあげさせてもらってもよろしいでしょうか？あ、はい、どうぞ。南井さんとはずっと昔の事件でご一緒しましたね。二人の娘さん、あなたたちの写真を肌身離さず持っていて、ずいぶん自慢されたものです。偉くなった時にはとびっきりの酒を送るって約束していたんですが。何があったのかは知りませんが、元気を出してください。でないと殺されたご両親が浮かばれませんよ。だったら父さんと母さんを殺した犯人捕まえてくださいよ。私たちの生活をめちゃめちゃにして、どこかでまだのうのうと生きているのに。大丈夫ですよ。それは南井さんの同僚の方たちが今も必死に探してくれていますから、きっと捕まります。絶対ね。それで巴さんとおっしゃいましたね。実は私はあなたに少しお伺いしたいことがあるんです。私にですか？ええ、南井さんが死ぬ間際まで追っていたとある事件のことです。私はそいつらが彼を殺害したと信じています。今日はもう遅いですから、明日改めてお伺いします。その時南井さんの上司だった方もここにお連れしますので、話聞かせてもらってもよろしいでしょうか？
マドカ君のことでは君にすまないと思っている。年甲斐もなくと責められるのももちろん承知の上だ。だがその件では謝ってもらいたくないです。それを聞いたらあの子きっと悲しむと思いますから。うん、そうだな。むしろ感情的になって意固地になってあなたに失礼なことを言ってきたことは謝らせてください。あなたはずっと私にとって父のような存在でしたから、自分でもどう対応していいかがわからなくてつい甘えてしまっていたのだと思います。いや、それは気にしなくてもいい。むしろ私はこの年まで独り身だったからな。親子ゲームのようなやりとりもなかなかに楽しいものだ。やっぱり聞けないや。山沖所長、あなたにお伺いしたいことがあります。うん、前からいつか機会があれば知りたいと思っていたことです。正直に聞かせてください。何かね。あなたが去年警視庁の公安からこの柿打ちに来て、今年になって私も呼んでくださったのは、父の件で何か進展があったということですか？おう。どうしてそう考える？だって、そうでもなければ私が関東管区局から中部管区局に異動になった理由が分かりません。事例としてはあまりないと何人かの関係者からも聞きました。友恵君。はい。君はまだ両親の仇を追うつもりかね？当然です。恨んでいるか、犯人を。1年だ。祐介も十分によくやったと君のことを誇りに思うだろう。もうそろそろ自分の人生を取り戻してもいいんじゃないのかね。これが私の今の全てなんです。両親が殺された事件を解決しない限り前には進めないんです。君はそう思い込もうとしていないか。え？いや、すまんな。変な意味ではなかったのだが、そんな顔をしないでくれ。
残念だが進展は何もない。とりあえず君が捜査するにあたってここにいた方がいいと思っただけだ。そうですか。話はそれだけかね。すみませんでした。変なことをお伺いして。特急の時間も近いので失礼してもよろしいでしょうか。うん。なあユウスケ、お前の娘は悪いところまでお前にそっくりだな。あっちが日比谷公園だから近くの駅まで歩くか。やっぱりマドカとのことを聞いておくべきだったんだろうか。結局信じていないのかな、所長のこともマドカのことも。ご通行中の有権者の皆さん、お騒がせして申し訳ありません。ああ、そういえば総選挙が年末だったっけ。お忙しい中誠に恐れ入ります。この場をお借りして今少し皆様の貴重なお時間をいただきたく存じます。現在さまざまな医薬品が一般のご家庭向けに販売されておりますが、その価格は高く、また効能も不確定のまま、天草へ副作用の危険もはらんでおります。それらの問題点を解決するため、製薬会社や医学学会、そして研究所の方々が日夜血のにじむような臨床試験を重ねておりますが、残念ながら最先端の知識と技術を誇る欧米諸国にはまだまだ及ぶべくもないというのが現状です。そのためこれまで我が国の多くの医療機関では輸入製剤に頼るところが大きかったのですが、それは医薬品に含まれる副作用を正確に把握できないデメリットを生じさせます。大変悲しいことではございますが、先年には皆様の記憶にも新しいローウェル社の薬害問題がございました。
再び参議院選挙の冬の陣に参ります安川実の応援演説で、現内閣で厚生大臣を務める千葉昭彦議員にお越しいただきました。皆様、しばらくのご静聴をよろしくお願いします。こちらにおります安川は、先ほど申し上げました通り、我が国の医療制度には未だ課題が山積しております。そもそも病気というものは目に見えるものだけではない、心にも影響を与える。故にそれらを物理的に軽減し、あるいは解消するものが存在すれば、それを求めたいと思う気持ちは当然のものと考えます。しかし今日本にはそれらを研究するための設備、そしてノウハウが少なすぎる。これらを解決してこそ、欧米諸国にも比肩する近代国家としての存在意義があり、国民の皆さんの悲願でもあります。そして相変わらず意味わかんないな。あれ、見ない？え？ああ、やっぱり見ないだ。懐かしいな、元気か？あ、はい。ですか？おいおい、俺のこともう忘れたのか？ちょっと悲しいな。そりゃ分かんないですよ。なんか見違えちゃったし。本当に見違えちゃったな。それにしても塚田先輩、今は何をやっておられるんですか？俺か？聞いて驚け。実は今、とある代議士先生の秘書を務めているのさ。とあるって、え？ひょっとしてこの千葉厚生大臣の？なその通り。この千葉先生の第二秘書ってわけだ。と言ってもこうやってビラ配りに精を出しているあたり様にはなっていないけどな。そんなことないですよ。かっこいいです、とっても。夢に向かって頑張ってるんですね。すごいです。この調子だと議員先生になる日も近そうですね。それはまだまだ。今はひたすら先生のカバン持ちとビラ配りで勉強中さ。ところで美奈は今何やってるんだ？え、あ、私は。
と今日は出張で東京に出てきまして、今は愛知の柿内ってところで働いています。柿内？へえ、そうなんだ。千葉先生の地元からも近いんだな。そうなんですか。俺も来年からは選挙活動でお国入りする予定だから、ひょっとしたらどこかで会えるかもな。なんて、もし会えたら今度は飯でも食おうぜ。相変わらずですね、先輩は。相変わらずなのはお前の方だよ。スーツ姿で遠くから見てもすぐに分かったしさ。え？あ、悪いな、俺この後用事があるから。あ、これ俺の名刺、もしよかったら暇な時にでも連絡してくれよ。変わらないか。おばあちゃん？うん。うん。だよ。今、上野駅出たとこ。仕事、終わったから。これからそっちさ、向かうところだっぺ。え？うん。だね。特急乗っかりついていくから。着くのは、10時くらいだっぺか。大丈夫だね。もう子供じゃねえんだから。鍵持ってるから、先に寝ててよ。そんじゃ。こんなに有名な先生なら、先輩が先生様になる日も近いかもね。あ、もう G1 レースの時期か。ま、しばらくは京都開催だから中山は空いてるだろうし、明日馬券買いに行ってもいいかな。え？嘘！
お疲れ様です。お疲れ様です。久しぶりね、カジ君。元気だった？はい、おかげさまで。変わらないな。おっと、いけない。書打書の見ないと申します。お約束をいただいておりました捜査一課長の本庄さんをお願いできますでしょうか。相変わらず気まじめじゃな。別に窓口から呼び出さなくても直接一個室に来ればいいじゃねえか。いえ、
今日は公式のご用でお伺いしたわけじゃありませんので、皆さんには落ち着いてから日を改めてご挨拶させていただきます。あ、これつまらないものですが。香料ありがてえな。こっちでは長々てさ変なやつだから喜んでいただくべ。以前本庄さんが飲んでみたいとおっしゃっていたことを思い出しまして、出発前に仕入れたばかりの品を2本いただいてきました。しかしだったらなおさら上下がってみんなといっぱいやってかねえか。いえ、まだ私は公務中ですから。それに送別会で皆さんに盛大に祝ってもらってからそんなに日も経っていませんし、顔を見せるのはちょっと恥ずかしくて。ああ、そんだそんだ、どもえちゃん、あん時最後の挨拶でワンワン泣いちまったんじゃったなあ。いえ、決まり割りであん時ことは忘れてください。いやー、しかし新しい職場でも大活躍って噂じゃねえか。さすが推薦組のエリートに選ばれた逸材じゃ。一時でもおめえさんを持ってたことがおらの誇りだべ。そんな、やめてくださいよ。本庄さんにいろいろ教わったことを忘れずに現場で応用しているだけなんですから。謙遜せんでええって。ともえちゃんほど教え芸のある部下はいなかった。何度失敗して怒られてもそのたんびに反省して努力して他の若えやつらにも見習わせてえわ。ありがとうございます。でも頑張ってこれたのは本庄さんのおかげです。お世辞じゃなく本気でそう思っていますから。犯人、みんな現場を見ろ。見ないか。おめえさん、なんで刑事部で捜査一課に未解決事件を取り扱う部署の特別捜査係が置かれてっか、わかっか。何か有力な証拠が見つかった時にすぐ捜査に入るためですか？ちげえちげえ、そったことじゃねえ。だからといっておめえ未解決事件の処理ってのを残務整理がなんかと思ってねえか。そんなことは。
資料をまとめっだけなら捜査一課にはいらねえが、特捜係は欧米でいうところのプロファイラー、犯罪心理分析官の役どころだべ。プロファイラーですか？おめえを現場に連れてきた、そういうことじゃ。プロファイリング捜査ってのは、日本じゃまだほとんど知られてねえ捜査技術だが、欧米じゃもう実践投入されて成果を上げてる。いずれこの先、捜査の主流になってくべ。本庄さん。犯罪はどんどん多様化して、その技術も上がってる。警察も新しい手法を取り入れるのは当然のことだ。オーラたちの役割は、犯罪者をとっ捕まえること。そのためには、何でも味方にでも武器にでもしろ。経験とか、知識とか、まして権威にこだわっていては、刑事は務まんねえぞ。はい。数年前に教わったことですが、今でも昨日のことのように覚えています。あんなことも言ったけな。完全犯罪なんて絶対にありえねえ。関係してきた資料をよーく調べれば、必ず答えは見つかる。だから、特別捜査係を務める刑事は、府警分析力と比例視野を持つ優秀な人材でなきゃいけねえんだ。資料を集めの雑用係じゃねえ。だから推薦組に選ばれたのは、私の能力じゃない、自分の知らなかった技術や視点を教えてくれた本庄さんの下で働くことができたからなんだ。そんなわけですから、これからも初心を忘れず頑張っていくつもりです。どうか今後ともご指導をよろしくお願いします。
わかったわかった、任せとけ。今度戻ってきただけや、もっとこぎ使ってやっかんな。で、お電話でお話しした件ですが。ああ、そんだな。これがその資料だべ。ひどい状態ですね。8階の窓からの転落だったから、顔はぐちゃぐちゃになってて誰かわかんねえ。親に身元を確認したのは、普段から着てたパジャマと肩口の黒子。顔でも顔は見せられんかった。確かに親御さんには見せられないな。発見時にはすでに被害者は死亡、おそらくは即死だべな。被害者のいた病室には遺書らしきものは見当たらなかったけど、自殺と事故死両面で当たってる。殺人の可能性は？事件当時病室は施錠されて密室だった。看護師数名の証言を聞いても、最後の検温から部屋に出入りした人間の姿はねえ。防犯カメラの記録映像にも不審者の姿はなし。で、自分から思い余って落ちたが、外を覗き込もうとかなんとかして足を滑らせたが、そのどっちかってのが所轄の見解だべ。ですか。なんか腑に落ちない。どうした、友枝ちゃん。被害者が転落死したこの日って土曜日ですよね。なんでこの日だったんでしょう。ん？それはどういう意味だ。私が少し前に別件で聞き込みをした時に教えてもらったんですが、毎週土曜日はこの被害者の少年の女友達というより恋人が遠方からお見舞いに訪れる日だったかと思います。やっぱりそうだ。それに実際ほら、第一発見者に尾崎渚って女子生徒の名前があります。この子が被害者と前の学校で交際していた相手ですよ。それで？これは私が女性だからなのかもしれませんが、自分の彼女が面会にやってくる日にその子と会わないまま飛び降りて死のうと考えるでしょうか。それが私にはどうしても腑に落ちません。飛び降り自殺は自分の醜い姿を見せつけることで
周囲の同情を買って自己満足を得るか、自分が怨恨を抱く相手に罪悪感を煽らせて復讐する行為だ、だとしたら、自分の恋人が帰った後ならともかく、見舞いに来るのを待ってる間にそこまでどす黒い感情を持つだろうか。ちゃんと実践してんな。それが行動分析っちゅうもんだ。すると本庄さんもやはりそちらの見解ですか？鑑識と所轄署の連中は七三の割合で自殺と見てるかね。俺はむしろ七三で殺人の読みだ。だからいずれ一課に取り上げる予定だったが、トモエちゃんの話を聞いててなお一層確信したな。その根拠は何ですか？これだ。沢村さんは私の担当でしたので、記録はこれになります。検温してから火災報知器の誤作動がありましたので、その対処に各部屋を回ってからこの詰め所に。それから大体4時頃に彼の友達が面会に来られましたので、私が部屋までお連れしました。聞き込みを行った刑事からの話では、部屋に鍵がかかっていたと。ええ、普段は施錠しない患者さんだったので変だなと思いまして。病室を見せてもらえますか？ええ、どうぞ。こちらになります。ここから落ちたというわけですか？ええ、最初に発見したのはそのお友達でしたが、パニックになって暴れて制止するのも一苦労でした。で、発見してすぐに警察に通報、それからセンターの詰め所にいる主治医に連絡。その流れで間違いありませんね？ええ、その通りです。なるほど。この傷は被害者のものですよね。どうしてついたのでしょう？さあ、私には何とも。ひょっとしたら窓枠を掴んで外を見ていた時にバランスを崩して落下してしまったのかもしれません。それにしても、どうしてこの病室には鉄格子がないのですか？もう一度お尋ねします。このフロアの病室にいる患者も全て精神科医の診断で入院している人たちなんですよね？はい、そうです。そのためドアも外部から錠がかけられるようになっています。それなら窓に転落防止の対策を施さないのはなぜですか？鉄格子だと監禁されたように患者が感じて治療に逆効果を与える場合が多いのです。それにもともと窓には鍵がかかって、本当なら簡単には開かない仕組みになっています。それが開いていた。どうしてです？すみません、私どもの見落としです。換気のために一度鍵を開けたのですが、そのまま忘れてしまって弁解の余地もございません。こ
それは被害者が？いえ、それはお友達の尾崎さんが持ってきたものです。なるほど。そういえば、被害者の発見前に火災報知器が鳴っていたとの話でしたが、いつくらいの時間だったか分かりますか？確か3時頃だったと思います。鳴ってからしばらく各所を見て回ったので、3分ほど鳴り続いていたかと。分かりました。ありがとうございます。割と暖かいな。さすがにセミはもう鳴いてないか。あ、綺麗だろうな、こんな場所でなかったら。あ、ご無沙汰してます。お参りしてもいいかしら？こんな形でもう一度会いに来たくなかったわ。おためごかしな言い方に聞こえるかもしれないけど、私は早く元気になって元の通りになってほしかった。彼にも、それにあなたにも。ごめんね、お邪魔して。それじゃ、元気でね。ここに納骨したのついさっきなんです。え？1階に降りた時には白い布をかぶせられてて、病院の人たちに遮られて近づけなくて、その後すぐに警察の人が運び出して、戻ってきた時には骨になって、結局私、浩平くんの顔最後まで見せてもらえませんでした。だからかな、私まだ信じられないんです。浩平くん本当に死んじゃったのかな。本当はみんなが後で私をからかおうと嘘ついてるだけじゃないかな。尾崎さん、浩平くん入院してすぐの頃は病室から逃げ出したことがあるんです。
入り口のドアに鍵がかかっているから、窓ガラスを割ってパジャマ姿で怖い夢にうなされたってひどく怯えていました。でも先々週に病室が1階から8階に移ってすごく喜んでました。ここは景色もいいし、病状が軽くなった人が入るフロアだって看護師さんから教えてもらったって。それに最後に会った日には次の週の診断で退院の日がわかるって言ってたんです。だからあの日そのことが聞けると思って、私一番綺麗なお花を持って早く退院して一緒の大学に行こうって約束してくれて、浩平くんは頭いいから私浩平くんの行きたいところに合わせられるように成績上げようと頑張ってたのに、なのに健二さん、これってやっぱりレイナの言ってたお社様のたたりなんですか？え？だっておかしいじゃないですか。みんなの言う通り、浩平くんは時々変な夢を見てうなされることもありました。だけど私との約束を忘れて飛び降りて死にたくなるほど悩んでいたなんてとても考えられない。レイナに関わったせいでこんなことになって、なのにあの子は謝りもせずにいなくなった。みんなあの子が、あの子が。だけど沢村くんは竜宮さんの紹介であなたと交際するようになったのよね。それなのにそんな優しい子がどうして彼を傷つけようなんて考えたのかしら。そんなこと知らない、知るわけない。落ち着いて尾崎さん、浩平君を殺した犯人を捕まえるためには大事なことなの、よく考えてみて。刑事さんは何？浩平くんが殺されたって思ってくれるんですか？ええ、それ以外考えられない。彼は誰かに殺されたんだと思う。誰も信じてくれなかったんです。浩平くんが自分から死ぬわけない、まして事故なんて。なのにみんな密室だったから事故だ自殺だって勝手に決めつけて、犯人を探してくださいって頼んでも誰も。大丈夫よ、少なくとも私はこれは事件だって思っているから。本当に？ええ、今聞いた限りだと沢村くん亡くなる前の週に今週の診断次第で退院できるかもって話していたのよね。あなたの言う通り、部屋のカレンダーを見たら次の月に退院予定日が書いてあった。多分あなたが来る時にその話をするつもりだったんだと思う。なのにそれを告げずに、ましてあなたの来る日に自殺なんてありえない。どう考えても不自然だわ。じゃあ事故って可能性ももちろんない。そもそも窓から転落するような行動をする理由がないし、最後に会った看護師も検温時に異常を認めていない。間違いなくこれは殺人事件よ。
尾崎さん、あなたには辛いことかもしれないけど、真実を突き止めるために協力してほしいの。この後時間少しだけいい？約束する。必ず犯人を捕まえてみせるからね。はい。やっと着いた。隣が外車でちょっと怖かったけど。にしても柿打ちからだと結構あったわね。やっぱり電車にしておけばよかったかな。里帰りの人たちはあんな道でも平気なんだろうか。今日は大活躍だったな。相手のピッチャーすっげー悔しがってたぜ。お前だって最終回のピンチであの外野ぐらいよく取ったよな。来週もこれくらいガンガン行こうぜ。大事なバイク派手に倒しておいて謝っただけで済むと思ってんのか。あのおらどう落とし前つけろってんだ。
で謝る前に誠意ってものを見せやがれってんだ。そんな、私そのん聞こえねってんだよ。金ないんなら態度で示しやがれってんだよ。俺たちにこれから付き合ってうわおいおい、何年前の不良だよ。遊びに行くだけだっつーよ。付き合えや。あ？いいところ知ってんだよ。時間あるんだろ？え？誰か、助け。おいおい、そんなビビんなっての。こんなに言ってやってんだから危険だろ？あ？ああ、ダメダメ。そんな誘い方だとどんな女の子でも振り向いてくれないわよ。ま、そりゃそうか。なんじゃお姉ちゃん、あんたも一緒に遊びに行きたいってか。遊びにって誰と？どこに？決まってんだろ。俺たちと一緒にいいことしに行こうぜ。暇してんだろ。夜まで楽しませてやるぜ。どうだ姉ちゃんよ、悪いようにはしないからよ。どうだろう、このツッコミどころ満載の誘い文句は。バーカ、私を誘おうなんざ48億年早いっての。地球創生からやり直してきなさい。だとおら、調子こいてんじゃねえぞこのガキ。男みたいな顔しやがって。ほう、なんだてめえ、やんのか。あのさ、言い忘れてたんだけど、私には NG ワードがあってね。一つはガキ。年下に見られるのはいいんだけど、ガキだって言われると最高に頭にくるのよね。これでも結構童顔だってのを気にしてるのにさ。てめえ。もう一つは男。これはさっきのやつよりも強烈にもう問答無用って感じに許せない。どこをどう見たら男だ？胸か？身長か？やかましい、どっちも大きなお世話だ。だから私の人生でそれを口にしたやつはみんな裁縫10万億度に片道切符で送ってやるって決まりなんだよ。普通に脅してりゃもう少し穏やかに諭してやったのにね。じゃ、最後の質問。君たち、生命保険入ってるかな？オラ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 ！
大丈夫？はい。平気です。手に血が。ん？ああ、大丈夫よ。俺、返り血だから。強いんですね。まあね。これでも剣道三段。そうなんですか？突っ込んでよ、関係ないって。竹刀持ってくればよかったな。ほら見ろ、笑ってくれる人もいるじゃない。助けてくれて本当にありがとうございました。私、その…別にいいって。でもこんな人通りの少ない路地を女の子一人で歩くのは危ないわ。次からは気をつけた方がいいわよ。はい。ちょっと近道をしようと思っただけなんですけど。それにしても最初声がした時はどこの動物園のゴリラが脱走してきたのかなって思っちゃったわよ。都会だったらもはや天然記念物に近いわね。この町のやつらなの？多分違うと思います。私、この町であんな人たち今まで見たことないから。じゃあ、あなたは地元の子？あ、いえ、今年の春に引っ越しして今日は里帰りなんです。そっか、連休だもんね。本当は私も里帰りのはずだったんだけど。して警察の方ですか？ええ、そうよ。と言っても今は休暇中なんだけどね。家って近いの？もし怖かったら途中まで一緒に付き合うけど。いえ、大丈夫です。本当にすみませんでした。あ、ちょっと。私、ミナイって言います。南北の南に井戸の井。あ、もし何か困ったことがあったら遠慮なく相談してね。できる限り力になるから。ここね。おお、ともいちゃん、こっちですよ。
ご無沙汰してます、大石さん。わざわざすみません。いやいや、お久しぶりですね、ともえちゃん。しばらく会わないうちに胸ちょっと大きくなったんじゃありませんか？会ったのはほんの数ヶ月前でしょ。風船じゃあるまいし、そんなに短期間で変わったりしませんっての。しかし今は便利な技術がありますからね。寄せてあげるなんとか、あるいは美容整形とか。そんなもんに金使うほど裕福じゃありません。つうか、あんまり言うとセクハラで訴えますよ。なまあ、まずは何か注文しちゃってください。ここはパフェがなかなかいけましてね。なあ、私はこれのおかわりで。甘いものは今日はちょっと。あ、ホットで。どうぞ。あ、どうも。で、お電話で話した件ですが、大石さんにちょっとご協力をお願いしたいんです。私にできることでしたら何でも言ってくださいな。前途有望な警部さんに貸しを作っておくのは魅力的なお話ですからね。ただ、私の協力料は少し高いですよ。鹿島桜3本。純米酒の特急で当時の1号蔵のやつを送りますよ。おお、さすがともえちゃん、よくわかっていますねーな。じゃあ伺いましょう。その事件の話聞かせてもらえますか？はい、まずこれを。それで、その男の子の彼女さんは何と言っていました？もし自殺でないのなら、殺したのはリュウグウレイナじゃないかと。彼女が呪い殺したか、それとも直接やってきて殺したか、まあ両方とも可能性はゼロに近いですけどね。お社様のたたりね。以前お伺いした時から少々気になっていたんですが、確かに本人が知りもしないのにそのことを口にして、挙句の果てに飛び降りた。ただの自殺や事故にしては妙な感じですね。県警の捜査一課長は殺人の線で見ているそうで、私も同意見です。本来なら一見捜査に当たるのですが、面識のあった子なので、せめて分かる範囲だけでも知っておきたいと思いまして。いやいや、その考え方は立派です。ああ、皮肉とは取らないでくださいよ。これは私が本気で思っていることなんですから。あ、いえ、そんなことは。それにこの被害者は私の依頼でトメちゃんが調べに入ってくれた子です。ということは私も無関係というわけではない。喜んで協力させていただきますよ。助かります。縄張り違いの私がこの町で大手を振って捜査活動を行うわけにはいきませんので。
そんなことはお気になさらなくても、そのための広域捜査官の肩書きなんでしょ。いえ、それはそうなんですが。ただ、だからといって途中で放り投げたり、安易に人に丸投げしたりするのは後味が悪いですから、結局自己満足だとよくわかっていますので、解決さえすればそれで十分です。相変わらず欲がないですね。実績を着実に積み上げていくのもキャリアさんの出世に大きく関わってくるんですよ。純キャリアですよ、私は。それにこの件では私の関与が知られると、実績よりも始末書の数が増えるだけだと思います。他の方にもご迷惑をおかけするかもしれませんし。そんな性格ですね。でも、だからといって全部他人任せにはできない。私が約束したんだから。それにしても、お社様ですか。以前大石さんに頼まれて調べた時は特に気にしていなかったのですが、何なんですかそれって。の、ともいちゃんにはちゃんと説明したことがありませんでしたね。お社様ってのは、隣の品見沢村に古くから伝わる守り神。いわゆる、間がつかみのことですよ。間がつかみ？それって、人々に災厄をもたらすことで信仰心を煽る存在のことですよね。ねえ、その通りです。そしてお社様は、平見沢が鬼ヶ淵と呼ばれた大昔の時代から村の人々を畏敬と恐怖でもって支配していった。平見沢では昔、鬼たちが人間たちと共に暮らしていたと言われています。